もうあなたに会うことはないだろう。今朝の気温はテンション下がり。昨日買ったパーカーの道具が少し剥がれてる。もう引き返すことはできないね。もう危ないことできないね。守られてること知らなかったから。知っていること守られなかった。悲しみに満ちたことで、都合のいい自分。笑ってる。カフェで横目に見てる。カフェ。誰かと待ち合わせ感じたいなんて言えないね。別れでいいの。別れじゃないの。言えるお褒め心かしら。星を見つけていれば、へいへい。悲しみなんて来ないさ、だらだら一人を愛する。人生はどんなに星にバラがさせても。負け惜しみに心を砕く自分がいる。本当は自分思ったままに。不信して心が腐ってる。悲しみに満ちた交差点。都合のいい自分を。笑ってるのはカフェ。カフェを横目で見てるのは誰？彼。そして自由を信じるよりも自由を盾にしてたたたたたたた何をする気にするの。自分を剣にするので自分を剣にするなら自分を盾にする。自由を盾にして自由を剣にするなら誰かと待ち合わせ自分を守っているの。